待ち続け、はい、すっごい早いっていうか細かくて聞きながら思うんですけど、でもさっき伺ったら違うんですね。ジョーカーとしていろんなパターンがあるんですね。そうなんですよ。なのでその比べをしていただくのもなんかまた面白さの一つかなと思います。はい、さてこの番組では皆さんにふるさとについてもお聞きしています。為末さんは広島県広島市のご出身で、地元はどんなところなんですか？地元はですね、広島市北五日市っていうところなんですけど、まあ普通の町ですね。ベッドタウンで、なんか特別なものあったら、お気に入りの食べ物とか場所とか？まあお好み焼き屋が多いんですね、広島ね。たくさんあって、で、どれぐらいですかね。ご家庭でも作られますか？家でもね作るんですけど、お好み焼きってまあ大阪の方のね方たちがお好み焼きがあるってまあ嘘をおっしゃってますけどこの広島対大阪お好み焼き戦争が大変な長い歴史があってなんですけど、まあ大阪でも多分そうだと思うんですけど、お好み焼きって鉄板が厚いんですよ。何センチか切っちゃってそうじゃないので上に乗った瞬間に温度が下がってね、ちょっとお店のお好み焼き美味しいけど鉄板が水分が全部飛んじゃうっていうので、だから家で作ることもちょっと難しい。そうなんですよ。お家はお家用のお好み焼きな感じになる。そうまあ多分足が速かったので、友達の自転車と一緒ぐらい